を使用していた昭和電工セントラル化学味の素の3工場は川崎市と協定を結び、排水口周辺水域の水銀ヘドロを除去することになり、まず昭和電工がこのほど田辺運河の浚渫作業を開始しました。これは今年川崎市が水銀電解工場の排水口周辺水域を中心に総点検を行った際、ヘドロにかなりの水銀を検出したため、企業の責任において来年3月15日までに二次公害を起こさないよう十分配慮しながら浚渫と処理の作業が進められているものです。浚渫したヘドロは現在日本鋼管が建設を進めている扇島埋め立て地内に深さ10メートルの穴を掘って投棄、その上を砂で埋める方式で処理されていきます。こうして川崎市ではきれいな海や川を取り戻す努力が続けられています。